殴れ。毛毛乾坤，金木肥，赤山兵役，师兄弟，随地到处硬状况，凡是杀虫，战神鬼。一郎、どうしてここに？お父さん、どうしてエビ先生を閉じ込めているの？エビ先生は何も悪いことしてないよ。エビ先生はいい人なんだ。すごくいい人なんだ。だからすぐに出してあげて。ああ、分かったよ。中尾、はい。一郎を連れて行け。はい。お父さん、お願い、エビ先生を出してあげて。はい。この女め、私の息子まで利用するとは。所長さん、大変申し訳ございません。新徳龍さんは悪いことはしていません。どうか話でございません。勘違いするな。私はお前に息子の世話をしろと言ったんだ。余計なことを教えろとは言っていない。出て行け。お前に用はない。もう顔も見たくない。巡査殿、おはようございます。豊田先生、おはようございます。どうしてここに？朝ごはんもゆっくり食べさせてもらえないのか？先生が台中州にお越しになったことで、所長が早速手配いたしました。何なりとお手伝いいたします。いや、いらん。静かにしていてくれたら一番ありがたい。君たちが近づくと台湾人は皆驚いて逃げてしまう。これでは研究などできやしない。もういい。それでヘビ先生について分かったことは？はい、入江村の所長に伺いましたが、入江村にはいないとのことでした。そうか。とにかく礼を言おう。ヘビ先生について何か分かったら教えてくれ。はっ、十分にお気をつけください。早く行きなさい。莫斯后，歹势，对老公，做得袂安尼，大心爱都唔会不用参的戏。
我唔本年打到安尼。不相关的，没那问题。唔伫安尼适当做得出去的，若没杀伫无卡，去听错真上爱的。ありがとうございます。呀，本的卖叫事啊！哦，你讲土塔上啊？哦，听讲迄天王派来嘅啦。真日本啊，迄天已经研究3个月专家啦。伊通讲总法有比啥先生动强，不管马个土啥，技术比丰好伊哦。技术当当对台北来请去啊。敢毋迄为你种迄啥先生？嘿啊嘿啊嘿啊！唔讲话爱上土塔上啊，应该请到啥先生嘞？你有讲？佮啥先生就本日做去派出所咧啊，讲要卡出卖个事情哦，日本人就要按用刑啦，唔欢喜就有人做起来，欢喜就不用提。看看啊，高含水的冻浆哦。綺麗ですね。ありがとうございます。これは何を売ってるんですか？食用のカエルですか？いた、3000。いや、買わないですよ。ちょっと見たいだけです。你们种猫嘛？种猫算你就剩。いや、ちょっと見たいだけです。跟你做又做过诶，苗又苗过诶，大家大家做小的，俺们问贵诶，你买都杀杀啦。阿飞哥，怎么？嘘，孙长蛮耐情的。奶弟呀，古什么亚种的处理啊？阿本的哦，他冇下发，你冇去买啦，去看听听啦。什么讲法哦？好了。これ沢だな、売れない。でも私が修理しました。彼、あなたの意味がしてます。ありがとうございます。よそから研究に来たんですが、現地の言葉がわからなくて大変でした。何かお礼をしたいんですが。大丈夫大丈夫。ヘビ先生を探しますか？私がしてます。連れて行こう。本当ですか？ヘビ先生がどこにいるか知ってるんですか？ヘビ先生、今急いで。え、今ですか？今です今です。咋的？哎呀，做生意啦。ヘビ先生哈，いない。先速把人讲啦。急いで。一邊你按到行街邊啦。哦，是。今急いで。赶快む。친대론 전긴 나때 운비기소 한도 해야. khi田老阿公过，领航海比是我现在做错的事情。我一直病到心公度，没请啥忙去做。唔讲唔咯。
しっかり片付けろ。天皇陛下が使わされた有名な蛇専門家だ。しっかりともてなしして好印象を与えなければならん。はっ。大谷。はっ。台中州長は博士がいつ頃到着するか言っていたか？いいえ、すでに商家に向かっているとだけ聞いております。続けろ。はっ。浜田さん。開けろ。はい。兩個。師傅，兩回來。會痛我。嗌小殘咩？基本唔做到。叔幾點鐘冇按過嚟幫佢收？我想叫你出去，想想辦法攞晒咩天數。謝謝，聽眾冇問題。所長、きっとヘビ博士ですよ。それ、急げ。はっ。商会霊村派出所所長の鈴木亮平です。豊田殿をご歓迎申し上げます。鈴木さん、こんにちは。豊田殿、これはなぜ一緒に？豊田さん、ヘビ先生、コーチーズ。どうぞ。ヘビ先生がここに。台中警察にヘビ先生というものはいないと聞いたが、なぜここの拘置室にヘビ先生が？実はただいま台中に報告したところです。豊田殿はこちらに向かっていらっしゃるところでしたので、すぐにお知らせできませんでした。豊田さん、所長とは後でゆっくりと。とにかく入りください。おい、陳德昌，別買嘅白氣啊！冇啊，喺Toyotaさん講愛似ヘビ先生。豊田様、こちらです。よしこさん、先に隠れて。開けてくれ。はい。ゴダメ。ー。豊田さん、ヘビ先生です。ヘビ先生。なんてこった。博士が会おうとしていた人を閉じ込めていたとは面倒なことになるぞ。豊田殿、蛇先生を閉じ込めているなんてありえませんよ。彼の言うことを真に受けないでください。一人はそうだと言い、一人は違うという。一体どっちが本当なんだ？そうです，所長。豐田太人對案件來尋殺先生，迄個無尋到，竟然安用嘅落天網搞低呢？豊田殿、蛇先生は目の前におられます。蛇先生は普段から冗談がお好きなんです。一緒においでになったこの新さんが有名な蛇先生ですよ。秦德昌，
乖乖批合望外中分野後方坤。トダさん、すいません。わざと隠しねじゃない。彼ら、私の助手です。鈴木さんがわけもなく捕まえて仕方ない。豊田殿、蛇先生の助手が研究に没頭しすぎるんですよ。部屋いっぱいに蛇を捕まえたのにうっかり逃がしてしまって近隣の住民を怖がらせたんです。何日か監禁されてもう懲りたでしょう。ほんだ出してやれ。さもないと蛇先生が毎日派出所に講義に来られるだろうからな。はい。はいだ。はい。おかげさまで。私の助手大丈夫。トダさん、ありがとうございます。いいえ、私は何もしてません。私の方こそヘビ先生に聞きたいことがたくさんあるんです。豊田殿、表でゆっくりと蛇先生とお話ししましょう。よしこさん、もう少ししてから出てください。참명분을 대하는 거.豊田殿、蛇先生の家になどお泊まりにならなくてもこちらで町の宿を手配しております。親切にありがとう。でももうヘビ先生に頼んだ。ここには3日間しか滞在できないから3日間ヘビ先生に泊めてもらう。そうすれば一緒に研究ができるから。そういうわけには台湾人の家になど。大丈夫だ。おお、はい。ここに棒にしろ。参妹，罕切，亚种田房派来的救兵做枪的多。不过，万一头有他伤，发现唔係真正的殺先生，會唔會死到更加慘喎？雖然係殺先生，不過會有真牌殺先生。用那個啲啊，冇問題。是其他有大多案的，天才會拖盡。會痛我。我就慘咧。我先叫你注意，找種辦法攞晒每天數。毒蛇の研究は警察とは無関係だ。ここは大丈夫。心配ご無用。はい。ではすぐに歓迎の準備をいたします。お食事の後、蛇先生の家までお送りいたします。食事の件はまた明日にしよう。はい。報告します。豊田殿のお荷物が到着いたしました。それでは荷物を見てきます。
念啥？坐去。小姐，放心，唔嫌俺做傻先生，我不会谈你，就做起咩也简单。是讲，基本意思，我会对俺较礼貌点诶，因为俺呀哈，系太你冇对过苦，佢从妖日本哦，唔好得下拜。还有马脚的事情就都要算。那么，俺们的Toyota上的银户卡会发生乜嘅事情哦？讲么子？迄讲别事，也系唔甘知Toyota都能免提前别买嘅贵。唔会死到真快款，对么？你有冇生？讲，Toyota上のおいしさ運んでくれ。秀峰来哇，安妞姐，喂，叔叔给欺负你黑吗？俺本手中此条路诶，啊？跟你也黑奶？来，给安妞姐压带，来。好。安妞姐，俺老爷迄想我请问，同时有一对兄弟踪影，用个啥？哎呦，安妞姐老阿婆，冇弄嘢呀。江不用的啊，你躺的哪去呀？别讲得了阿三妹的事情。你讲迄地龙地产嘛？错啦，我就有看到个上课的时间啦，佢看得了个木神啊，冇强样哦。因为地龙唔中意你。冇啦，俺唔知安尼，我送到你冇。秀芳啊，唔使惊，既然现在地龙，就唔好惊，相信自家现在。秀芳啊，就咱讲啊，感情无错又唔错，哦，要勇敢。佢像阿牛说啦，佢以后上嘅时间，佢多年救佢咧，啊，结果呢，你看啊，佢合法嗰度安肥，还敢加半啊，错冇？安妞姐，阿比哥，什么唔对？安尼，爱弟。我师兄也几件，阿妹啊，俺老唔知。哦。哥，马交的事情，时时刻应该唔会加讲法的。亚钱，你先来1万，还差一些嘞，俺会想办法。
草莓，我捌某个做爱唔晓嘅事情。今晡日终于蛮好转，要建议好好批下书记，做好伊查先生嘅角色。唔过其他其他段呢？应承啊！你先攞錢數起來啊！どうぞ。いただきます。この汁の肉はうまいですね。鶏肉ですか。これは蛇肉です。どうですか。非常に特別な味です。豊田さん、騙されないで。これはカエルの肉ですよ。ヘビ先生は本当に冗談が好きですね。先生、実はこの度はヘビの毒の解毒方法を知りたくて参りました。天皇陛下の命を受け、亜熱帯の毒ヘビと解毒用の血清の研究をしに台湾に来たのですが、台湾のヘビは非常に種類が多く、研究がなかなか進みません。ヘビ先生は解毒において非常に豊富な知識をお持ちだと台北で噂を聞き、教えていただきに参りました。先生のご経験が台湾嘅茶果これを乗り越える突破口になるかもしれない。你想爱让你香港。大丈夫大丈夫。台湾の田舎ではよく人がヘビに噛まれるそうですが、人を噛むヘビはどんなヘビですか。ミッドリヘビ、シードヘビ。台湾青ヘビとその他に土色のヘビはたくさんいますよね。いますよね。トータ先生、ヘビ先生が模したのはシュダとミズヘビです。ヘビ先生は普段墓語を話すので、専門分野の日本語はあまりわからないので説明しにくいのです。はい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 。そうなんですね。申し訳ありません。あなたは日本語が上手ですね。助かります。いえいえ、それほどでも。いえいえいえ。山に行こう。来。研究順心。研究の成功。研究の成功を祈って。乾杯。ごちそうさま。皆さんどうぞごゆっくり。私も今日はいっぱいごちそうになりました。待て待て待て。大丈夫大丈夫。ありがとうございます。それでは先に部屋に戻ります。どうぞどうぞ。今晡日小鳳有一款地龍果，每次都記到一種
一种情人人的。讲嘛个啊？几个救命恩人，你看见没真爽呢？我亲目睭看到秀凤命命过一面，也唔系情人人，乜嘅真系情人人。对两个，秀凤，娘诶，我本所中叫出来的，本单想讲已经老强做得去高家，结果。有冇事？我很不认管，我让飞死你。唔讲而家讲有种法睇高渣哟。我喺攞去看到同唔講，我喺邊度唔好，我去談，遲親我去做咧。神經病！彩妹，秀凤唔是出去吃条路诶，係唔記搶死老夫卡hết。秀凤算係嘅，你這個錯。等下拿一點屁股本。係這啊，平常生來一生一歲，故說今日又較亂掉誒。我最早哦，我做得挺水本，上去不用等過。我冇辦啊，我自家來。師傅。佢唔係我那邊做唔錯，做唔錯同佢講係乜鬼啊？係希望係我做。我做唔錯乜嘅，行卡唔是同我做乜嘅啊？調查，我中意嘅人唔係我。爹，是的。來發，冇可能。冇可能啦，我點解動手？茶妹，
做弟，就算讲法较容易谈，就算你什么较会中意，该用什么就冇应该用。バカ野郎この子どめ、何を証拠に会社の計りがおかしいって言うんだ。会社や日本帝国がなかったらお前のサトウキビは誰が買うんだ。いいか、これが最後の警告だ。今度デタラメのこと言ったら殺すぞ。你走什么呀？张妹，张妹啊！六，看姑娘腿。我爱好好种甘蔗，不过去台北读医学校，学公众有主做条题。系啊，我迄阵间唔晓读书，安尼买好，一只家总有意杀出条天，亲无唔会本日凊彩欺负。唔过算来用为做当初用甘蔗存太钱，人讲天讲，种甘蔗本飞沙薄，飞沙嗰条阿本的讲嘛该就喺物嘅。哥，你就好好读书，其他的我来想办法。惨诶，其实我做的唔多，阿爸交代的事情，我会做到。啲龍哥，小鳳，你睇下毛衰，48歲咧，安子誰？尋咩忙中呢？おはようございます。おはようございます。こちらはこちらはヘビ先生のもう一人の助手でよしこさんです。はじめまして。はじめまして。ヘビ先生は？ヘビ先生はトータ様、おはようございます。鈴木首相の命によりお手伝いに参りました。この研究は警察と関係ないと言ったはずだ。署に戻って所長に礼を言ってくれ。サメ。ヘビ先生、おはようございます。行きましょう。二人は戻ってくれ。
お先に。何？蛇先生、だいぶ歩きましたが、お探しの薬草はまだ見つかりませんか？これ聞きます。延命草ですか？戸田先生。あ、すいません。でもこれは日本でも科学実験を行いましたが、あまり高い効果は得られませんでした。むしろこちらの方が。あ、超新年ですか？台湾ではよく使われる消炎解毒薬です。毒が強くない蛇ならこれで治ります。蛇先生、蛇の毒に効く薬草がこんなにあるんですが、一体どのような違いがあるんでしょう？同じ。解毒解毒。ということは、このたくさんの薬草が全て解毒薬ということですか？毒蛇。これ解毒。普通蛇。これ咪做的啦，根本乜嘅砂锅牛豬乜嘅錯啊！根本，水自然的。日本語で話してもらえますか？戸田先生、蛇先生はこの2つはどちらも解毒だと言っています。でも超新年は毒もあるので、一般の蛇に噛まれただけならあまり使いません。蛇先生がさっき言ったのは症状、簡単蛇によって出す薬も違うという意味です。簡単に説明するのが苦手なんです。按我嘅睇醫生，全部都幫你講咗啊！茶妹、一下唔係叫佢嘅事情。茶妹、何を言ってるんですか？気をつけて。蛇先生。蛇。重点啊！安子生。kapon。你好。蛇先生、どこに行かれるんですか？徳龍さん、蛇先生はなぜ私を避けるんでしょう？初めは秘伝の処方を教えてもらえると思っていたのに、今日一日一緒に歩いてみて紹介してくれたのはごく普通の薬草でした。蛇先生は秘伝の処方を外部に漏らしたくないのでは？いいえ、今日ご覧になった薬草は確かに蛇先生がいつも使っているものです。しかしあれは一般の蛇の毒には効きますが、
万が一猛毒を持った蛇に噛まれたら一般の薬草では効きません。本当に毒の蛇に噛まれたら病院に行って西洋医療の形成を受からなければなりません。そんな蛇先生の医術は遠方でも非常に高い評価を受けています。それなのに蛇に噛まれた人を治さないというんですか。遠田先生、まさにそういうことです。蛇先生は秘伝の処方を外部に漏らすなと口止めをしているんですか。それともあなたも知らないとでも。東田様、所長の命により夕食の料亭までお連れいたします。わかりました。蛇先生にお伝えください。秘伝の処方を教えたくなければこんな風に隠れたりせずに直接言ってくださいと。東田先生、でもあまり秘伝の処方は。秘伝の処方はないとでも。はい。毒竜さん、もうこれ以上にしましょう。秘伝の処方があるかないかは蛇先生の口から直接聞きます。永voi ăn trời cô na是菜哟，trời cô是菜。蛇先生。蛇先生。豊田さん。豊田さん、これ、見てください。オイリアを切り裂こう。ヘビ酒飲みましょう。結構いけますけど後味が強いですね。ジュース一共没打散让你吃多啊。我同佢講啊，我同茶嘅，我同飯嘅，唔講係講係。我唔要講日本話，我唔要讀書，我唔要講埋太土里，做埋太搞都，我同阿哥比。雖然我唔要讀書，唔過我唔會查嘅，我唔會查。唔知道我同查嘅，冇啊，我唔會查，我唔會查。蛇先生、気にすることはないですよ。悪いこともあればいいこともある。それが人生なんです。黑起的惨，黑起的惨。秘伝の処方
まだ教えてもらってないんですけども。私は誰？ヘビー先生。臭美！ヘビー先生。ヘビー先生が。いいでしょう。大丈夫？そしたら教えていただけるってことですよね。お、大丈夫。大丈夫。行こう。行こう。咱们，俺们家有3多酒，莫出去。耶，安静，来。ありがとうございます。ヘビ先生、あなたが本当のヘビ先生です。モテウヒエ。いいか、ヘビ博士が亡くなったことは決して言ってはならんぞ。呀，要是给红保证，跟大家和死因没有关系的。为了地龙，我嘅方法我做一次，我喊我降级叔叔去诉状。阮是两人相亲爱，若无水准，恁知？阮着转头爬入来出人，甲恁换人无地带。骗我伊讲因废话，本爱强心不甘累，用自意爱同气坏，日夜相思真厉害。头上打着鬢边鼓，身躯消散可怜呆。已经洗衫我转来，心